お疲れ様です。本日、対策本部会議におきまして、まん延防止等重点措置の延長を、国に要請するということを決定をいたしました。そして先ほど、その延長の要請書を国に提出をいたしました。これまで急拡大してきた新規感染者数でありますけれども、ピークを越えて、その後減少傾向が続いています。これはこれまでの道民の皆様、そして事業者の方々のこのご理解とご協力によるものでございます。心から感謝を申し上げます。新規感染者数減少に転じたことによりまして、病床のこの負荷が急速に高まるという状況にはないものの、医療施設などでの集団感染、これが引き続き確認されています。そして病床の使用率、病床の使用率が高止まりの状態、高止まりの状況、これが継続しているという状況があります。また昨日でありますけれども、オミクロン株より感染力が強いとされます。この BA2 系統の感染事例、これが北海道において初めて確認をされたところであります。今後、この置き換わりというものが進むことで、新規感染者が再び増加に転じる、こういったところが懸念されるという状況など、予断を許さない、そういった状況にあるという認識です。こうした状況を踏まえまして、新規感染者数をさらに減少させて、医療の負荷を着実に抑えていく、このためにも、まん延防止等重点措置、この延長を要請をするということで、決定をしたところでございます。大変この重要な局面であるというふうに思っています。皆様のご理解とご協力を改めてお願いを申し上げます。措置の延長とその期間でありますけれども、この専門家の意見も踏まえまして、政府対策本部において正式にこれは決定されるということになるわけでありますが、対象の区域については、道内各地で感染が確認をされて、医療への負荷が全道で高止まりになっているという状況を踏まえまして、この対象の区域につきましては、引き続き全道域を対象としたいということを想定します。この具体的な措置でありますけれども、これは国の基本的対処方針、これを踏まえて、やっていかなきゃいけないということがありますので、改めてこの本部会議を開催させていただいて、この具体的な措置、これは決定していきたいというふうに考えています。また今後、感染防止対策と、社会経済活動回復の両立に向けたこの取り組み、これを集中的に進めていくということが必要だと思っています。具体的にはワクチンの追加接種、この一層の加速化、そして病床の確保、経口治療薬を扱う医療機関、この拡充、さらには新たな行動制限の緩和に向けた第三者認証の取得促進、こういったものに取り組んでいきます。道民の皆様、事業者の方々にはご理解、ご協力、心からお願いを申し上げます。私会長です。それではご質問をお受けします。発言のある方は挙手の上、社名と名前をお願いいたします。北海道新聞の方。NHK の馬場と申します。今回ですね、延長、再延長せざるを得ないと考えられた理由をもう少し詳しく聞かせていただきたいのと、あともう一点ですね、道内全域で継続ということなんですけども、これもどうして道内全域で継続するっていうか、そこの2点をお伺いしたいと思います。今ご説明させていただきましたけれども、重ねて説明になる部分が多いんですけれども、今皆さん新規感染者数が減少してるじゃないか、というご意見があると思ってます。確かにピークを超えてさらに減少が継続しているという認識を持っています。その点には本当に皆さんのご協力があって、そういう状況を作り上げているというふうに思ってるんですけども、その効果によって急激にこの急速にこの病床の負荷、これが高まるという状況には現時点ではないのではないかというふうに思ってるんですけども、ポイントとしてはやはり医療施設などでの集団感染がこれどうしても今継続して起きているという状況があること、それとやはりこの病床の使用率、これがどうしても
明確にこの減少していくという状況ではなくて、むしろこの増減を繰り返して高い水準でとどまっている、まあ、ここがやはりどうしてもまん延防止等重点措置この必要性、まあ、ここを検討する大きな材料になっています。それと、まあ、これは専門家などからの指摘もありますけれども、このオミクロン株よりも感染力が強いとされているこの BA.2 系統、まあ、この道内で初めて確認をされているという状況もありますので、まあ、この予断を許さない状況だというふうに思っています。まあ、こういう状況の中でこの要請をしていくという考えです。でまた全道域で対象でということについても、この感染の状況、まあ、これも全道各地におきまして引き続きこの感染の確認、まあ、これがある、さらにはその病床の負荷の状況、まあ、こういうものも道内全体でのこの高止まり状況、まあ、こういうことがございますので、対象については全道域でこの措置を講じていきたいという考えです。今ございますでしょうか。北海道新聞の方です。すみません、その関連なんですけれども、その病床使用率なんですが、やっぱりその県域ごとに見ると、まあ、オホーツクとかですね、その釧路連合、この辺りは病床使用率を見てもかなり落ち着いてきているとは思うんですね。要は地域差がかなり出てきていると思うんですけれども、それでもなおその例えばその札幌県域だとかですね、対象をその、まあ、過去のようにその絞るというその選択肢はなかったんでしょうか。それぞれそういった地域ごとの感染状況なども分析をしました。まあ、確かに一部地域において病床の使用率が低い水準で抑えられている、まあ、そういう状況もあります。まあ、一方でもともとの病床確保に占めるその医療の負荷、まあ、この実質人数が増えてきた時の影響、まあ、その反動っていうのも、そういった感染が少ない地域、病床の確保全体がそもそもキャパシティが少ない、まあ、そういう状況で全道でまだ感染が確認されている、まあ、そういう状況を継続しているということなども考慮する必要があるというふうに思っています。まあ、オミクロン株に状況が置き換わってきて、まあ、感染力も強い状況ですので、今、まあ、遅れてこの病床の負荷が高まっている状況もあるというふうに思っています。まあ、全体でこの4割近い、まあ、そういう状況が高止まりの水準で維持されている中で、まあ、これは一部地域というよりは全道で対策を引き続き講じていく、まあ、このことによってさらに新規感染者の人数を減少させた中で、医療の負荷、まあ、これも明確にこの減少、まあ、こういうものを作り上げていく、まあ、これが今必要だというふうに思っています。まあ、その中で対象の範囲のさまざま議論もさせていただきましたけれども、まあ、全道域で、まあ、これは対応していきたいというふうに考えています。最後一社とさせていただきます。はい、すみません、読売新聞の長谷です。2点お伺いします。まず、解除基準についてなんですけれども、現在がもうやはり病床使用率が高いということで、継続を決められたと思うんですけれども、知事としては、どのぐらいまで下がればこう解除というのを実際に検討してもいいというふうにお考えなのかというと、はい、あともう1点、対策についてなんですけれども、今後、基本的対処方針を見ながら、対策について判断していくということなんですけれども、やはり、対策の中で大きなウェイトを占める、飲食店への対策実際クラスターが起きているのは、医療現場などが多くなってきていると思います。現状の対策をこう継続するのか、それとも新たな対策を打っていくのか、その点についてお伺いします。はい、まず1点目ですけども、この解除にあたっては、まあ、新規感染者数、まあ、これは国の分科会での話ですけども、まあ、新規感染者数が継続して減少しているか、転移の水準であるということ、まあ、これ1つ目で、2つ目が病床の使用率 50% 下回って、まあ、これはもうクリアし、で病床の使用率が下方傾向にあるということ なので、まあ、今2000人を超える、まあ、そういった平均の状況になっている。ですので、この転移の水準というふうに言えるかというと、全国で見ても北海道か結構厳しい状況になっています。ですので、この全体の実の数もさらに減らしていく、まあ、こういう形が必要だと思っています。まあ、そこの点についてはかなり減少傾向これ見えてきていますので、これ確実にしていくことが必要だと思っています。ところが病床の使用率、まあ、これがどうしても今増減を繰り返して高い水準でこの高止まりしちゃってるということがあるので、まあ、ここをしっかりこの期間中に提言させてですね、この解除ということをしっかり確実なものにしていきたいというふうに思っています。で、対策についてはこの飲食店 の対策、まあ、これが非常に注目をされるわけですけれども、基本的にはその感染がこのリスクの高いこういった場面、また感染が拡大している場所
まあ、こういったところに今焦点を当てて、まあ、今お話のあった医療機関、また学校、保育施設、高齢者施設、まあ、こういったところでの感染拡大防止対策の徹底ということで、同時にこのまん延防止等重点措置の中で講じてます。ですので、まあ、基本的にはこの対策をこれまでやってきましたけれども、まあ、それと同時にこのオミクロン株に応じた、まあ、この基本的対処方針のあり方っていうのもあるのではないかということも国に対しては提案をしています。この難しいところっていうのは結構この、都道府県は基本的にその政府対策の基本的対処方針、まあ、ここに沿ってこの対策を講じていくというところがどうしても出てくるので、この基本的対処方針の中でそういったさらにこのバージョンアップしていくということの議論、まあ、これは必要なんじゃないかというふうに思っています。まあ、いずれにしてもそういったことも踏まえた中で基本的対処方針の見直しが行われる、まあ、そういう可能性もあるというふうに思っていますので、まあ、その対処方針を踏まえて正式にこの、また本部会議開いて措置は決定したいというふうに思っています。ありがとうございます。